宇宙ですよ。宇宙じゃないでしょ。宇宙ではない。この声も顔も。すごいね。嘘だって。だって。熱を奪っていく。ゲームをするなら、のぞきみちゃん。今日は、あまみのターン。ヤンキー感半端ない、これ。皆さん、これは衣装です。私物じゃありません。どういう、これはリカコ氏の。どういう基準で基準で。え、だって、似合うじゃないですか。偏見マジで偏見やぞ。偏見やぞ。じゃあ、お願いします。今日は何をやるんですか。はい、こちらです。どうぞ。はい、J-POP カルタで、カルタなの。あ、カルタ。カルタかける歌、それがカルタ。カードをテーブルに広げる。はい、広げます。歌詞っぽい感じってことか。そうです、そうです。なるほどね。歌詞が早いですね、はい、じゃあ2番言いますよ、はい、好きな J-POP を実際に流すか歌う、その歌の歌詞と同じカードを取る。じゃあみっちゃん代表的ななんか歌うかってみてよ。瞳を閉じて、お、あ、おー、すごい。あそこに入ってる歌詞のどれでもいいの。そうです。で、今瞳だったんで、うん、撮ったんですけど、ここに3って書いてある、うん、これがポイントになるんです。3点、うん、で、まあこれは、僕たちは今から決めて、何点まで撮ったらじゃあ勝ちにしようねみたいなのがこのゲームです、うん、はぁ、あ、はぁはぁ。だあれなんじゃない、だったら1サビ終わりまででより多くのポイントを取った人の勝ちじゃない。そうするとたくさん取るようになるじゃん。じゃあそうしましょうか。そう、じゃあその上でワンフレーズっていうんだね。じゃあ、はい、ワンフレーズ歌ってくれ。あ、歌うのはミッチーなの。ミッチーが歌う。はい、オッケー。じゃあ、サオカに関しては4人でやりますか。そうしましょう。じゃあ、いきます。サミさんが何年代っていうのを言ってくれれば、あ、ミッチーが歌う、はいはい、あとはあれでもいいですよ、アーティスト名。あー、じゃあ今流行ってる1位の歌、はい、じゃあカラオケトップ2022でいきますね、うん、はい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 、いきます。はい、多分私じゃなくていいね、余裕のない二人だったし、はい、気づけば喧嘩ばっかりしてさ、ごめんね、ずっと話そうと思ってた、はい、きっと私たち合わない、二、ね、はい、人きりしかいない部屋でさ、あなたばかり話していたよね、もしいつかどこかで会えたら、今日のことを笑ってくれるから、はい、理由もちゃんと話せないけれど、あなたが眠った後に泣くのは嫌、声も顔も不器用なとこも全部全部嫌いじゃないの、ドライフラワーみたい、君との日々もきっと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 色あせる。絶妙な音痴。全然取らないじゃないですか。何やってんすか。絶妙な音痴なんだよ。出てこないんだ。うわー、マジか、これか。歌ってもらってるから、はい、もし、はい、天海さん以外が勝ったら、うん、天海さんに好きなこと何でも聞いていいよ。いいんですか。いいよ。いいですよね。いいよ。ただし、天海さんが勝ったら、何してほしいですか。あ、ダンスでもいいよね。あ、ダンス得意だしね。あ、じゃあ、そうそうそう、得意なの。得意ですよ。え、はい、ちょっと天海さんに捧げる、はい、ミッチーの情熱ダンス。ダンスダンス。いつ大好き、いつ。あ、そうしましょう。やだやだやだ。よし、勝つぞ。よし、行きましょう。10位でお願いします。10位で行きます。はい、沈むように溶けてゆくように、ほんとや、二人だけの空が広がる夜に、はい、さよならだけだった、はい、その一言で全てよかった。
日が沈み出した空と君の姿、はい、フェンス越しに重なっていた。初めて会った日から僕の心の全てを奪った、はい、どこか儚い空気をまとう君は寂しい目をしてたんだ。いつだってチクタクと鳴る世界で何度だってさ触れる心ない言葉うるさい声に涙が溢れそうでもありきたな夜をきっと二人が見つけられる。騒がしい日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れてしまいたくて閉じ込めた日々も抱きしめたぬくもりでどかすから怖くないよいつか日が昇るまで二人でいよう。ないなぁ。もうちょっと2枚取った取れました。2枚取った。次何位にします？何位にする？7位ぐらい。7位ですね。いきますよ、うん、熱を奪っていく路地裏の香りが昨日までの僕忘れさせたんだ。水も甘いも捨て平凡に埋もれてもここにある幸福は何にも変えがたい。指差し笑われたとして極める道焦ることなく右か左迷ったならまっすぐに飛べ離さないって決めたから守りたいって言ったのさ。本物の強さだけ見つけたくて今未練なんかこれっぽっちもない。無作為に伸びてる雑草も自由を掴んでそれぞれの未来や咲き誇る君といれば。ああ、もういいな。嘘だよく頑張った。じゃあ夏メロいきます。夏メロしましょう。だから90年代の秋といえばという曲みたいな感じでいいんじゃない？いいですね。いいですね。じゃあ、はい、いきますよ、はいはい、小さな肩に背負い込んだ僕らの未来は、はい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 、ちょうど今日の夕日のように揺れてたのかな。知らない。いたずらな天気、雨がバスを追い越してオレンジの粒が街に輝いている。今回はキムタクだよ。遠回りをした自転車の帰り道、はい、背中に温かな鼓動を感じてた。さよならと言えば君の傷も少しは癒えるだろう。会いたいよと泣いた声が今も胸に響いている。ありがとうございます。ありがとうございます。いやー、ちょっと俺どの辺がいいですか？2000年。じゃあ2000年の年間トップ。2000年代じゃなくて2000年。2000年いきます。はい、なんかありそうっす。いっぱいありそうっす、うん、風に戸惑う弱気な僕通りすがるあの日の影本当は見た目以上涙もろい過去がある止め止まがる
いるか水よ消せども許る魔性の火よ、あんなに好きな人に出会う夏は二度とない。人は誰も愛求めて闇にさまよう定め、そして風任せ Oh my destiny、 涙枯れるまで見つめ合うと素直におしゃべりできない、津波のようなわびしさに愛の怯えてる。めぐり会えた時から魔法が解けない、鏡のような夢の中で思い出はいつの日も雨雨ないっすか、雨なかった、雨ないっすか、今雨だった、今雨だった、雨雨さあ次はラストですよ皆さん。次じゃあ2010年とか2010年の年間のトップ、どうぞ。残酷な天使のように少年よ神話になれ、てってってってやる、ここやんないとテンポがあるんだよ、テンポがあるんだよ、ごめん夢中で運命さえまだ知らない痛いけな瞳、だけどいつか気づくでしょう、その背中には遥か未来目指すための羽があること、残酷な天使のテーゼ、窓辺からやがて飛び立つ、ほとばしる熱いパトスで思い出を裏切るなら、この宇宙を抱いて輝く少年よ神話になれ。それ振り仮名振ってない、宇宙じゃないでしょ、この空をじゃない、あ、その宇宙みんな振ってなかったっす、みんな頭にハテナ、いや、意外にないもんだね、では、タマリさんの負けです、よっしゃミキーよ、何でも聞いていいですか、うん、してほしいことでもいいですか、してほしいこと、まあ、僕があんだけ頑張ったので、うん、今アカペラで翼の折れたエンジェルのサビを歌っていただくとサビだけで、はい、サビだけいいですよ、いいですか、いいですよ、じゃあこの中で一番負けた人がちぐはぐを覚えてきてくださいね、次ミッチーの情熱ダンス、ダンセーダンセー踊ってから、なるほどね、なるほどね、なるほどなるほど、それとはまた別件で悔しいです、なるほどね、よしじゃあやろう、はい、お願いします、いくよ、もし俺がヒーローだったら悲しみを近づけやしないのに、あれ何だ、そんないつのつぶやきにさえうなずけない心が寂しいだけ、クリオ悲しいありましたよね、違う、寂しい、翼の折れたエンジェル、あいつももう出てたったわ
翼の折れたエンジェル、みんな飛べないエンジェル。終わりですか。じゃあミッチー with のぞきみちゃん、このチャンネルを皆さん楽しみにしておいてくださいね。まだまだ楽しいことが続きます。コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。以上、天海のターンでした。